ちは。こんにちは。さて、はい、甲子園のマスターたち、はい、一番取ってるのが日本ハムだと思うんだよ。そうですね、はい。まあ例えばね、最近出てきたのは奥川、はい、佐々木朗希、うん、根尾、はい、藤原、紅林とかさ、はい、宮城、はい、こういう選手は大体2年目とか3年目とかそういう風になってくるけども、日本ハムがそういう意味では一番甲子園のスターを集めてると思うんだよ。そうですね、ドラフトで感じることですよね。フロントもそうだし、栗山監督も甲子園で活躍した選手は何か持ってるっていう意見をやっぱりあるみたいなんですよ。まあ何かあるよね。でも、はいはい、もそれは何かなかったら、はい、まあ決勝とか、はいはい、そういう舞台にはいけない、ね。で大舞台経験者はやっぱり非常に評価高く持ってますね。そうだよね、ファイターズは、はい。でその中で出てこないのが日本ハム。本当だ、大変なことだよ。まあ例えばね、はい、パッと頭に浮かぶのが、まあ清宮だよね、まずね、はい、清宮、吉田康生、はい、で柿木、柿木、まあ大体こう万波、万波、万、ま、中、いや、この4人は素晴らしいものは持ってる、はい、と思うんだよ、俺は。はい、持ってます。で、1軍にみんな上がったことは、あ、柿木だけか、上がってないのはですかね、1試合投げたのかな、あ、投げましたね、確か投げた、はい、何試合かこう経験しながら、はいはい、他のチームと比べて出方が遅い、言っちゃ悪いけど、はい、ファームの、はい、やっぱ気になって見るわけよ。そしたらさ、教えられてるのか、それよりも自分たちで掴みなさいという指導法なのか、それはどっちでもいいと思うんだよ。それは球団の方針だから。なんか清宮にしてもなんか成長っていう意味ではしてこないんだよね。風の噂では、うん、強制的な反復回数をこなしてこなして体力をつけるようなドリルは避けてるような練習方法がそこにあると聞いてるんですよ。なるほどね。まあしっかり取材に行けないんで、これ風の噂ですけど、うん、あとこう遠目に見てるときには、まあ自主性を重んじてるファイターズ事情っていうのはやっぱりあると思うんですよ、うん。でも自主性を重んじすぎても、やっぱ経験者がそこにアドバイスをし、そして時には体に染み込ませるといった反復練習、ドリルで追い込んで追い込んで追い込むというような練習も僕は必要だと思ってるんですよ。時にね、時には、うん、毎回だとやっぱそれはだらけてしまうんで、うん、はい、でもそれをすごく遠ざけてる指導方針はあるように見えました。あの清宮と感性が合うようなコーチがいるかいないかっていうのも大きな問題点だよね、はい。スタイルにしろ、うん、頭の中もそうですよね、うん。だから全部が全部さ、コーチングしたからってその人の感性に合うとか、はい、その選手に合うとかいうことは絶対ありえないわけじゃない、ね、はい。だからなんちゃんだってそうでしょ、はい、ピッチングコーチだけど、ポッと来た人に教えられたら、あ、はい、これかって思うことだってあったわけでしょ。ありました。あ、これかと思った時に、以前のピッチングコーチも、あ、こういうこと言ってたのかとか回答したりとか、はいはい、はい、だからもう本当言葉のチョイスで納得、そして今まで経験したことが改めて見えるっていうこともあるんですよ。あるよな、はい、うん、いや、指導者の巡り合わせっていうのは強いと思う。だから今の現状の清宮って、はい、ガンちゃんよく見てると思うけど、どう見る？あの本当コロナ禍の影響で客観視ですけど、まず彼にはスター性を感じました。みんな期待しました、うん。一軍のステージもうトンと見せましたよね、うん、経験させました。で結果が出なかった時にファイターズは相当辛抱したけど、ファームに行けと。でファームで打って姿が良くなって改善されたら1軍上げる、一度1軍上がったりしたんですけど、やっぱりダメだったら2軍に落ちました。今度は自分でもがいて、でそれを掴んで這い上がってこいっていう今ステージにいると思うんですよ。でも這い上がり方を教えれてますかっていうのはすごく感じます。なるほどな。これまたいけない聞けないっていうのがあるんで、客観視だけだと、いや、まだやり方あるんじゃないかなとか思ったりもしました。でもさ、できない人間を一軍に置いて罰ゲームみたいな感じに俺は見えてたんだよ。はい、いや、まだそこのレベルは難しいだろうって。そしたら二軍にいて、はい、ちゃんとした基礎を教えた方が良かったんじゃないのって、はい、これ結構上の壁を見た時に、下からその壁を見上げた時にはもっと高い壁になるという、はいはい、だからすごく取っかかりが失敗したかなっていうさ。だから一回バラして、もう本当に
ファームで三冠を取るぐらいの、はいはい、いやあの子はファームでは三冠を取れると思うんだよ、いや率も残せるしホームランだってこれ3つはね俺はいけると思うんだよ。どっかで急に迷った表情を出したりするんですよね、うんうん、はい、もっとなんかもう開き直ってバーンってバリーボンズみたいにバーン勝ち上げるぐらいの打ち方で、うんうん、俺はホームランが三振なんやぐらいだったら、うん、こう清宮の面白みをこの先に感じれるんですけど、なんか全部綺麗に打とうとするじゃないですか。それと追い込まれたら三振しちゃいけないというような形で三振してるよね、はい、そうなんですよ。だからボンダの姿が非常に悪い悪いよな、はい、だから僕1軍になかなか声かからないのかなと思ったりするんですよ。でもやっぱり2軍で2割そこそこだったらやっぱかからないよ。今日僕確認したら2割でした。時に1割台があったから、ね、1割台してずっと東京都の郵便番号だったんですよ。そうだろ、はい、それはまずいだろ。まずいです。まずいやっと神奈川県入ってるんですよ。いやもっと頑張ってくれないと。はいはい、はい、それで次に吉田康生。はい、伊沢さんもうちょっと待ってください。康生今こんなんすか。ああそう、はい、ボールもこんなんすか。いやいやファームでは抑えてるよね。はい、で1軍に上げるタイミングをすごく慎重になってますね。今今度1軍に上げてスコンスコンのノックアウトだったらもうさすがの甲子園であれだけ大舞台で活躍した吉田も俺ってやっぱり1軍じゃあかんのかなって思ってしまう可能性あるじゃないですか。なのでまだもうちょっと慎重にいや、よくはなってるよ。めちゃくちゃなってます。あんだけ足運べるピッチャーって少ないじゃないですか。いや知らない。いや僕思うんですよ。最近マウンドの傾斜も強くなって、うん、背も高くなってもう普通にこう歩き出すような踏み出しでバタンって倒れ込んで投げるピッチャーが非常に増えてるんですよ、うん、でここが強くなってるんでそれを補えてでボールがお辞儀じゃなくてそれをツーシームで動かして俺はムービングだって言い張ってるピッチャーがすごいいるんですよ、うん、でも最近のピッチャーの中ではもう一番って言ってぐらい足の運びがいいピッチャーなんで、うん、ボールを重力に負けない球としてパーンとスピン当てられるんですよ。それが今様になってきました。じゃあ期待していいの。めちゃくちゃ期待してもらっていいと思います。ファームで何勝してるの。7月8月の月間 MVP 取ったんですよ。だからもう月間 MVP ということは1ヶ月ずっと調子が良かったピッチャー、うんうんうん、ということは安定も見えてきてまあ一つのものをある程度掴んできたなんか物にしてるものがあるんですよ。そうそうだな。だからすぐにでも僕は見たいんですけど、うん、ファイターズは登板させる機会をすごい伺ってますね。なるほど。はい、はい、柿木が、うん、甲子園の時もめちゃくちゃ器用なピッチャーだなと思って見てたわけじゃないですか、うん、完成度が高すぎる。じゃあ伸びしろはどこだろうってなった時に見つけきれずにドラフトも順位がちょっと低かったんですよ、うん、でも柿木がプロに入ってやっぱ甲子園の優勝投手のプライドもあるわけじゃないですか。いくら10代の選手でもでも20歳を迎えてでどんなピッチャーになってるかなと思って見たら今迷走中なんですよ。迷いの方に、うん、テイクバックがどうやっていいか分かんないんですよ。今さテイクバックってもうここにすぐ持ってくるよ、ね、すぐ持ってきますね。もうそれでいいじゃん。いいんですけどなんかやっぱりこうやってタイミング取る人もいるじゃないですか。こっから上げるのとこうといますよね、うん、すぐこう来るピッチャー多いじゃないですか。今はもうテイクバックできるだけ小さくして、はい、小さくで前爆発ですよ。そうそう、はい、それもやっぱり一回これついた選手はそこを自分のタイミングにするまで結構時間かかるんですよ。試合の途中でまたその以前のホームになったりとかなんかそういうので今鍵は戦ってるかなと思って。だ試合でパチッとはまった時には見事にバッターも空振り空振りするんですけど。あやっぱり抑える。抑えます。やっぱりいいものは持ってる。はいはい。でもそれがうまくはまってない時はもうボールボールボールでバッターと対戦できてないと言いますかね。それは僕見てて思ったことです。ワンちゃんのゴルフみたいやな。どこに上げていいかあれこっちゃったかなみたいなその感じ今とりあえず打つとりあえず投げるように言ってますように言ってそれはいかんなこれまとまってこうはい万波万中万中は1軍で結構チャンスもらってるんですけど あとバカズですよね。で1軍のピッチャーの球をたくさん見て、うん、で自分の実力を照らし合わせていくんじゃないかと思うんですよ。あ我慢できんかったかな上で。僕も思いました。いや俺あの子の身体能力は半端なさ、はい、もうちょっと一軍で我慢してやってたらその爆発連続で踏ますとその気になった時にちょっと化けるものを見せてくれるんじゃないかなと思ってたんですけど。だって足速い肩めちゃくちゃ強い守備範囲広い、はい、あと打つだけでいいでしょ。もうスラッガー要素たっぷりじゃないですか。パンチ力あるしな。でもチーム事情でいうと近藤西川がライトレフト守ってセンターはやっぱもう率もいいし長打も打てる浅間が出てきたんですよ。これも甲子園球児ですよね。彼がやっぱあそこまで台頭すると万波がずっとベンチなんですよ。だからもったいないということで2軍で試合出させてると思うんですけどね。なるほどね、はい、
はい、やっぱこれ浅間の台頭が万波のやっぱり一番のライバル視する選手かなと思った。そうか、まあ、じゃあ最後に、はい、あの中田翔、今日に行っちゃったの、はい、ありがとうございました。